2012年の10月の22日、時刻はですね、午前の10時、11時を回ったところです。今私はですね、静岡県の清水町、三島にある、柿田川公園というところへ来ています。ここはですね、富士山の雪解けの湧き水がですね、この湧き出している箇所が約800箇所ぐらいある公園なんですね。で、今ちょっとそこの現場行ってからカメラを回そうと思ったんですが、この鳥の声がすごく心地よくて、今もうここに水がね流れてますけど、心地よくてカメラを回しました。今駐車場でパンフレットを回ったんですけど、ここにあります。で、今ですね、ちょっとまた中へ、進んでみようと思います。ちょっと後ろからね、お客さんが来ましたので、ちょっと急ピッチで行こうと思います。ちょっと、ここも水が湧いてますね。こっちには何もないんですけれども、ここがね、水がね、湧いてるんですね。で、ここがですね、なんか藻がすごく綺麗です。水がとても綺麗な感じがします。上の方からですね、これが柿田川っていう川でしょうか。さらに奥へ行ってみます。私3年ぐらい前ですかね、一度だけ友人と一緒にここを訪れたことがあって、その日は雨が降っていたんですけど、ちょうど10月ぐらいでしたかね、雨が降っていて、ちょっと天気に恵まれなかったんですね。ただカニはいました、たくさん。鳥の、ここがですね、湧いている、水が湧いている箇所なんですね。これここからですね、これ水が湧いてきてるんですよ、この大きな井戸のあたりから。とても綺麗ですね。鳥が右へ左へと、本当に水浴びをしてね。キジバトが泣き出しましたよ。ちょっと聞こえるかどうか分かりませんけど、ここが一つ目の遊水地なんですね。今現在車を降りてずっとここまで歩いてきました。で、今度はね、こっちの方へ行ってみようと思います。一旦動画切ります。